血合いの色が変わっちゃうんですよ、空気に当たると。ロスが少なく、身の鮮度を保ちやすいです。イサキね、イサキさばいて、お刺身作っていきます。で、イサキはね、結構細かい鱗がびっしりついてるんで、鱗引きね、鱗引きで取ってくださいと。で、鱗引きね、上下に動かしながら引いてくると、比較的鱗が飛びづらいんで、こんな感じでね、引いていくといいと思います。イサキはね、夏に旬を迎える白身の魚ですね。産地として多いのは、結構これ東北の方ではあまりというかほとんど取れなくて、基本的には西の方で取れる魚ですね。で、今日はこれね、長崎産。で、水揚げ量もね、長崎が圧倒的に多い感じは受けますね。この市場の魚見てると。こんな感じでね、全体の鱗を取っていきます。イサキなんかは結構ね、釣りする魚で人気の魚なんですよ。でね、釣りする方なんか結構大量に取れたりもするんで、魚のね、保存方法なんかもね、ちょっと途中でお話できたらなと思いますね。鱗掃除したら、頭を落として内臓掃除していきます。でね、イサキなんかは比較的ね、ここの、というかね、胸びれと腹びれが直線につながってるんですけど、こういう魚はね、基本的には腹びれからね、包丁を入れて、で、頭を、背中のここまで肉が取れるんで、こういう角度でね、包丁入れてあげると、こっちの頭に残る身が少ないんで、ロスが少なく、身を取ることができるっていう。金目鯛なんかね、ここがね、比較的直線で、ここの身がね、結構黒くなってて、あんまりお刺身で使えるような身じゃないんで、まっすぐ落としちゃうんですけど、タイだとかイサキだとかっていうこういう形の魚は、こっちに入れてから、斜めに落としてあげると、刺身で取れる身が多めに取れますね。頭落としたら、お腹裂いて、内臓を抜いていきますと。では内臓抜いたらね、これね、イサキっていうのはね、ここの膜が結構厚めなんですよ。なんでここ裂いて、でこの血合いをしっかり抜いてあげます。いっぱい取れちゃって魚保存する場合は、このね、血をねきれいに抜いといてあげると、身の鮮度を保ちやすいですよと。基本的にね、魚はね、内臓と血、この辺から悪くなっていくんで、なんでね、この辺をしっかりきれいに掃除してあげると、身をね保存しやすいですよと。保存するときはね、これ尻尾も落としといてあげるといいと思います。そしたら、身ね、ここからきれいに洗っていきます。こんな感じでね、内臓を落として、血合いね、きれいに除いたら、ここから下ろしていくんですけど、さっきね、少しお話した、いっぱい取れてね、もしね、保存する場合は、この段階で尻尾を落として、で、尻尾を落としたら、これね、ヒレもね、切ってあげて、ヒレっていうのはね、結構雑菌があるんですよ。なんで、このね、ヒレもハサミで落としてあげて、で、こっから、ペーパーでくるんで保存しておくと、比較的長く身の鮮度を保てますよと。家で保存するときは尻尾を落とし、頭と尻尾を落として、血合いきれいにして、で、ヒレも落として、ここからこうやってね、キッチンペーパーを、まずこのお腹のね、血合いの部分に詰めて、で、ここから身をね、さらにペーパーで覆ってあげて、で、ここにね、ラップないしは、ビニール袋に入れるとかして、で、なるべく0度に近い状態、理想はね、氷で覆っちゃうのが理想なんですけど、なければね、冷蔵庫になるべく冷えるところに入れといてあげると、比較的ね、身が長持ちしやすいですよと。で、今日はそのままお刺身にするので、さばいちゃいますね。でね、イサキっていうのはね、これさっきさばいた頭なんですけど、結構ね、魚の鮮度を見分けるときに目が澄んでるものなんて言うんですけど、イサキはね、比較的ね、目が濁りやすいんですよね。なんていうのかな、鮮度が良くても目が結構濁っちゃうんですよ。なんでイサキをね、見るときは身の、なんていうのかな、身の張りだとかツヤだとかを見た方が鮮度が分かりやすいですね。はい、で、3枚におろしていきます。イサキっていうのは結構皆さん安い魚だと思ってる方多いと思うんですけど、これ実はね、高級魚で、
まあ1キロ以上あるような魚体は普通にねキロ5000円とかね、それぐらい値段がつくような魚ですね。でなんでこう安いね魚の印象があるのかっていうと、比較的ねちっちゃいイサキ 200g だとか 300g ぐらいのイサキがスーパーに焼き魚用なんて言って並ぶんですよ。なんでねそういうの見てるから結構安い魚の印象があるんですけど、これね大きいイサキはね本当にね脂が乗ってね、夏場はねとっても美味しい白身ですね。でちっちゃいイサキっていうのは結構群れを作って回遊するんで、なんでねこう定置網とかにまとめてかかっちゃうんですよね。でそういうのが結構ね安くね売りに出されるんですけど、これだから大きいイサキはまあ安いイサキとはまあ別物っていう感じのお魚ですね。腹骨書いて、真ん中で渡しますと。でね、まあさっきの魚の保存の話ともちょっと重なるんですけど、もしね刺身でね、例えば今日はこっちだけ食べてこっちの身はね明日食べようなんて場合は、この状態ね骨付きのまんま、こうやってねペーパー重ねてくるんで、ラップして置いといてあげるのがまあいいかなと思いますね。結構ね魚ってこの血合いの色が変わっちゃうんですよ、空気に当たると。なんでこうねおろさずに置いとくっていうのが保存方法の一つであったりはしますね。こうやってねペーパーでくるんでラップして、冷蔵庫にしまっておくのがいいんじゃないかなと。そうしたら、ここのね真ん中で2つに渡してしまいますと。この中骨、血合い骨ね、血合い骨はね、腹側に残すっていう人が多い気はしますね。で真ん中で渡すとね、こうイサキっていうのはこうやってね比較的血合いが多いんですよ。なんでこのね血合いのところは、取り除いてあげた方がお刺身としては、食べよい刺身になるかなと。こんな感じでこのね血の部分、赤い部分取り除いてあげた方が刺身としてこう風味がねいいのかなとは思いますね。なんでね、お腹側もここねまだ骨残ってるんですけど、この骨と一緒に血を落としてあげてくださいと。はい、こんな感じです。で、ここから、皮引いてお刺身にしていきますと。魚っていうのは結構皮が美味しいなんて言うじゃないですか。皮付きのまま炙りにして食べるお刺身多いと思うんですよ。タイにしても金目鯛とかね、のどくろとか皮付きのまま結構炙りにするんですけど、イサキとかね、例えばカンパチだとかはこのね皮が結構厚いんですよ。なんで皮付きでね炙るとね、なんかね皮がね口の中に残るようなね結構嫌な食感があるんですよね。その皮付きのまま炙りで出すってことはしないで、皮引いて生でね、お刺身にする機会が多いかなとは思いますね。ちっちゃいねイサキがね焼き魚用なんて売られてるんですけど、あんまりね人気がないのはどうしてもね皮が硬いんで、そのね食べづらさがね要因の一つにあるのかなとは思いますね。はい、で、こんな感じでね、皮が引けたら、お刺身にしていきますと。今回はこれね、ひじき、生のひじきですね。なので海藻だとかねこう野菜類を一緒に置いてあげるといいのかなと思いますね。あとね、これねすだちとわさびね。だからすだちなんかとかもねある程度ね盛る位置を決めちゃうんですよ。完成のイメージが立てやすいっていうのかな。こう外枠を決めて、で最後お刺身がねこう内側に収まるようなイメージで盛ると比較的綺麗に盛り付けやすいのかなとは思いますね。でお刺身切っていきます。でね、刺身の切り方はねこっちからこう皮目を上にして切っていく人もいれば皮目を下に切っていく人もいて、白身の魚なんかこうそぐようにしてでこう切ってあげた方が形が決まりやすいのかなと思いますね。ではポイントとしてはこう斜めにねこう包丁を進めていって、最後こう立ててあげるんですよね、ちょっと。そうするとここにねこうピッと山がちょっと立つんで、そうするとね比較的ねなんか見た目が決まりやすいのかなと思いますね。こう
こういう盛り方を、まあ別にこれも綺麗なんですけど、こう畳んで重ねてってあげても結構ねかっこいいお刺身になるのかなとは思いますね。まあ盛り付けのコツとしては、奇数枚にしてあげると結構形が決まりやすいんですよね、刺身っていうのは。あとはもっと言うと、まあ器に対してね結構余白、器に余白を持たせてあげて、こう余白にこうねすだちだとか、まあ、つまだとかこうねわさびだとかを飾ってあげると、なんか比較的バランスが取りやすいのかなとは思いますね。でまあ最後わさび添えて完成です。これ最初にねつま持って、なんでわさびは最後にするかっていうと、わさびってね時間経つと辛さが飛んじゃうんですよ。なんでね、まあ食べる直前にわさびは持ってあげた方が香りが飛ばずに美味しく食べれるのかなと思いますね。はい、わさび盛り付けて、完成ですと。以上、イサキのさばき方でした。